ゆっくり霊夢です。今回も始まりました。大宮税数残留への道。今回は第30節交付戦です。今回も伊藤明にやられてしまいました。黒川くんが頑張っていたけど、攻撃の中心川田選手は封じられ、結果 PK で決められ試合終了。1対0で敗戦。今回も勝つことができなかったよ。おかげで20位に降格。次の相模原戦は絶対に勝利しないといけないね。次に順位を見ていくよ。相模原は山口に勝利、降格圏を脱出したよ。北九州は引き分け、草津は琉球に勝利、愛媛は千葉に負けたよ。スウェーデンと松本との直接対決は松本が最後に追いついて引き分け。続いて直近5試合の勝ち点での順位表だよ。こうして見ると北九州と相模原が安定した結果を出しているね。次の試合がいかに辛い相手かがわかるよ。では最後に残留カウントダウンだよ。残留カウントダウンとは、J2 残留に必要な勝ち点を46とした場合の、必要な成績を可視化したものだよ。今回の甲府戦でカウントは、たった5つの負けで常に窮地に追いやられてしまう。それを実感したかと思います。次の相手の相模原は甲府と似たような感じで、公式戦未勝利、高木前監督、調子良い、といった負ける要素満載なんですよ。でも勝たないと相模原がとうとう置いてかれるぞ。高木さんは相変わらず3、6、1をやっているようなので、積み上げた経験を逆に利用して5個してもらいたいですね。ということでご視聴ありがとうございました。来週の動画も見ていってね。清川町がナックにしてくれると嬉しい。